こんにちは。今回は NeoVim の設定ファイルを init.vim から init.lua に移行するのに際し、そのやり方を軽くご説明していきたいと思っています。現在私の Vim ファイルが init.vim ファイルで、まあ、こんな感じでいくつかあるんですけど、まあ、このファイルを init.lua に移行したいっていうのがもともとありまして、結構膨大な量なので、まだ現時点で全て移行しきれているというわけではないんですけど、まあ、一部移行が完了しまして、まあ、とりあえず Lua の設定ファイルでも十分プログラミングができる水準ぐらいまで達してきたので、まあ、一旦中間報告としてこういう感じで移行したということをご紹介できたと思っています。なので本動画は initvim から init.lua への完全移行というわけではなくて、まあ、あくまで移行手順というか、まあ、まだ中間報告みたいな位置づけになっています。結構この辺は膨大な移行があったりするので、まあ、いつ頃終わるかっていうのは正直分かんなかったりするので、まあ、一旦これぐらい進めたということを紹介したいと思い動画を作成しました。なので今init.vim をまさに使っていて Lua に移行したいと考えている方は少しは参考になるのではないかなと思っています。はい、このチャンネルではこのように NeoVim の設定などをはじめとしてプログラムにまつわる様々なことを発信しております。こちらが私のブログになっているんですけど、まあ、こんな感じでいろんなプログラムにまつわるものを紹介しておりまして、まあ、フロントエンド、バックエンド、インフラなど様々やっているという感じでございます。でまたこの動画のように YouTube チャンネルの方もやっておりまして、今までいくつかの動画をご紹介させていただいているといった感じです。まあ、特に Vim の設定ファイルとかに関しては前にも動画を上げたりしていますので、興味がある方はぜひともご覧いただけますと幸いです。はい、まあ、本動画はある程度 Vim の基本的な思考が身についているという前提で話を進めていく動画ですので、 Vim の基本的な動画や操作を学びたい方はこちらにも記事がたくさんあったりしますので、そちらを見てから本動画を見た方が理解がより一層深まっていいかなと思っています。基本的に本動画 NeoVim の設定ファイルの話なので NeoVim の焦点を当てているんですけど、そもそも Vim と NeoVim の違いがどういうのかあるのかっていうことについても以前動画や記事でもご紹介していますので、よろしければご参考ください。まあ、それでは早速本編に移ります。はい、でまず NeoVim の設定ファイルを init.vim から init.lua に移行するガイドライン的なものがありまして、まあ、それがこの GitHub ですね。ここに詳しく書かれていまして、まあ、基本的にここに書いてある通りにやればできるとはなっているんですけど、まあ、それじゃ動画の内容がなさすぎるので、まあ、軽くいくつか説明させていただきたいんですけど、まあ、そもそもなぜ init.lua にする必要があるのかというと、まあ、これは正直移行しないでも一つの手かなと思っていて、まあ、あくまでそれはその人のスタンスだと思うので、まあ、移行しないのも全然ありかなと個人的には思っております。ただですね、最近のイケてるプラグインといいますか、結構そのテレスコープでドッテンに見る、まあ、以前の動画でも紹介したんですけど、まあ、そういったプラグインとか見ていますと、まあ、結構Lua のプラグインだったりすることが多くてですね、まあ、そういう点で Lua 製のプラグインとかを結構使う機会がこれから結構増えていくであろうということも見越しまして、その大元のNeoVimの設定ファイル自体もLuaとかにしてしまった方がその辺の依存関係とかを若干減らせていいんじゃないかなっていうのは結構あったりするのと、まあ、あとはこういうまあ、ドキュメントとかを見ても、もうLuaでの設定が前提になったりするっていうパターンも結構ありまして、まあ、Vim スクリプトでの設定例を書いてくれなかったりするパターンも、最近結構見かけてきたと思うので、まあ、そういう時に結構 Vim スクリプトに変換して、設定しなければならないという、まあ、変換コストみたいなものが、Vim の周りにしとくとかかってくるといった感じですかね。まあ、なので、正直な話、こういった NeoVim 製のプラグインをそんなに使わないのであれば、別に、Lua に移行する必要は、まあ、そんなにはないかなっていうのと、まあ、あとで Lua の方が、Vim スクリプトよりも、若干書きやすいというか、まあ、シンプルな文法になっている印象があるので、まあ、その点でおすすめといった感じですかね。はい、まあ、この辺は正直、まあ、個人の好みもあると思うので、まあ、一概には言えないんですけど、まあ、本動画では主に本動画というか私とかは NeoVim のプラグインをよく使っているので、まあ、Lua に移行するメリットの方が大きいと判断しまして Lua に移行しているといった感じです。はい、で早速、そうですね、まあ、ちょっとファイルの方を見てみたいと思うんですけど、これが現在の私の Lua ファイルでして、まだこれ完成形ではないので、全然行数も少ないんですけど、Vim スクリプトの場合と比べますと、これが init.vim の場合でして、大まかにこういった感じの違いがあるという感じですね。で、オプションとかはセットなんとかってなってると思うんですけど、まあ、それは Lua の場合は、vim.option という感じで、まあ、Vim の名前空間的なものが、あるらしくて、まあ、それに O で設定して行うといった感じですね。まあ、ここにも書いてありまして、まあ、Vim 名前空間っていうのがあって、まあ、そこの
中で、オプションを設定していくことができるといった感じです。まあ、基本的にこの Vim 名前空間的なものを使って、Vim の設定をしていくといった感じですね。あ、ちょうどこの辺ですかね。はい。まあ、これが、いわゆる Vim スクリプトでいう、セットなんとかの、部分の変換にあたります。まあ、これがオプション周りでして、まあ、あとコマンドとかもありまして、まあ、これ、カラースキームを設定するコマンドでして、まあ、これ例えば、実行して、まあ、ここで実行するやつなんですけど、まあ、こういったやつの、ものですね。まあ、例えば、カラースキームを、イブニングに変えて、実行すると、まあ、変わるんですけど、まあ、そういった感じの、Vim のコマンドを、ここの設定ファイルで実行するときに、まあ、こんな感じの技法で行っているといった感じですね。まあ、これは Vim スクリプトの場合だと、まあ、この辺の、コマンド命令、とかがあると思うんですけど、まあ、こんな感じでやっていたものが、Vue の場合だと、まあ、こんな感じで書くといった感じですかね。まあ、厳密には、こっちの、Create User コマンドというのもあるので、まあ、結構ね、似たり寄ったりや、ところであるので、まあ、正直私も、この辺、すごいしっかり理解しきれてるわけじゃないんですけど、まあ、主にコマンド周りは、Vim.command でやるか、こんな感じの Create コマンドでやるかみたいな、まあ、それ以外にもいくつか方法はあったと思うんですけど、まあ、いろいろやり方があるといった感じですね。まあ、ちなみに、この Auto コマンドとかは、Ruby の、ファイルを、書き込んだときに、文法チェックをするという命令なんですけど、これはこっちのファイルだとここですね。まあ、そのまま直書きしていたものをこんな感じで Vim コマンドで実行したりもするっていう感じですかね。なので、まあ、Vim コマンドはこんな感じで直接書いていたものをこんな感じで実行するときに渡すといった感じで使うことができまして、まあ、いわゆるコマンド命令みたいなものは、Create コマンドでやっているといった感じですね。まあ、この同じコマンドがここにあるんですけど、まあ、ここで SS と定義したものは、まあ、こんな感じで定義しているといった感じですね。まあ、なので、例えばここで、ここで定義して pwd というコマンドを打つと、それが実行されていくといった感じですね。で、まあ、大体、オプション周りは、そんな、オプション周りというか、Vim の名前空間的な設定はそんな感じでして、まあ、それ以外にもいろいろ細かいのはあったりするので、まあ、結構この辺、まあ、割と調べることが多いというか、まあ、全部を理解するのは、まあまあ時間がかかるのかではないのかなとは思うんですけど、まあ、最低限移行するだけでやったら、今ご紹介した部分だけでも、十分できるんじゃないかなとはちょっと思っております。まあ、より高度な設定とかは、このドキュメントを見るのが一番早いかなと思っております。で、まあ、Vue の、場合の、設定ファイルは、まあ、基本的に昔の、Vim スクリプトとかだと、まあ、Vim スカウターっていう、プラグイン、もしかしたら、ご存知の方も、多いかもしれないんですけど、基本的に行数というか、そのファイルの行数で、まあ、戦闘力を測るみたいな、まあ、なんかギャグみたいなものがあったんですけど、なんで、まあ、基本的に行数が長ければ長ければ、長いほどいいみたいな、風潮が若干あったかなと思うんですけど、まあ、Vue の場合は、どちらかというとそういう感じじゃなくて、まあ、こんな感じで require プラグインとか keymaps って感じで、結構設定ファイルを、分ける、感じの構成が結構、調べていても多いなと思っていて、まあ、なんか一つのファイルに集約させるという感じじゃなくなってきたので、まあ、その点結構可読性が上がったかなというのは、まあ、個人的には思っています。まあ、これも好みなので、どちらが一概にいいというわけじゃないんですけど、まあ、そういう違いがあるという感じですね。まあ、もちろん、別に、Vue の場合でも、リクワイアしないで、まあ、時間空きするやり方も全然ありなので、別にこういうやり方はしないっていう方法も全然あるんですけど、まあ、結構調べてる感じだと分けてる人が多い印象ですかね。まあ、なので私も、基本的に分ける感じでやっていこうと思っているんですけど、まあ、ここのドキュメントにもあるんですけど、まあ、リクワイアで、モジュール、Vue の拡張子を取ったものを、リクワイアするということができていまして、まあ、基本的に、Vue という、ディレクトリーを、作りまして、まあ、そこのやつを、リクワイアで直接呼べるといった感じですね。まあ、このフォルダにあるルアモジュールとしてリクワイアできるって書いてあるので、はい。まあ、そんな感じで呼び出したものが、init.lua に、集約してくれるといった感じです。まあ、Vim スクリプトから、Lua を使用するというのもありまして、まあ、これはどっちかというと、Vim のよりの話なんですけど、例えばこっちの中で、まあ、まさにこれですね。ここの記法が、この Vim スクリプトから、Lua を使用するにあたりまして、まあ、よく、ぶっちゃけた話、移行しなくても、まあ、この Lua 命令を使えば、Vim スクリプトでも、Lua のプラグインとかの、なんか設定量を書き込みができるので、まあ、正直これでも良ければ、全然 Lua に移行する必要もないのかなっていうのはちょっと個人的には思ってるって感じですけど、まあ、若干見づらくなったりとか、うじゃうじゃしてくるっていうのはやっぱあると思うんで、まあ、この辺を整理したいって感じでやっぱ Lua に移行するのは、まあ、一定のメリットはあるのかなっていう印象ですかね。まあ、そんな感じでいろいろ、設定の詳細が書かれておりまして、まあ、そんな感じの Lua のやつと感じですかね。まあ、あとは Lua から、Vim スクリプトを使用するというのが、まさに今 Vim 名前空間で使った、ものですかね。まあ、まあ、そんな感じなんですけど、ちょっと、まあ、もっと詳しく、ファイルを見ていきたいと思うんですけど、ディレクトリー構図が、大体大まかにこういう感じになっていまして、まあ、config.nvim の配下に置くというのは、変わらなくてですね、まあ、同じ、拡張子を書いただけって感じですね。int.vim、基本的に2つの設定ファイルを読み込むことはできないので、Lua にする場合は Vim の方を無効化する必要があるという感じです。まあ、私の場合は普通にアンダースコアを最初につけて一時的に無効っていう感じで、まあ、いつでも戻せるようにしているといった感じですかね。で、ここの、Lua 設定ファイルであるプラグインズなんですけど、まあ、プラグインズ Lua っていうのを、見てみますと、まあ、このディレクトリーは Lua プラグインズですね。になっておりまして、まあ、この中で、レイジーパスというのがありまして、まあ、これ何かというと、レイジー.nvim という、
ものがありまして、まあ、これは簡単に言えば、Vim プラグですね。Vim スクリプトという Vim プラグと同じ、プラグインマネージャーに当たります。まあ、lazy.nvim 以外でも、Vim の、プラグインマネージャーいくつかありますので、別にこれを、必ず、使わなくちゃいけないというわけではないですかね。まあ、ただ、まあ、基本的に、NeoVim、Vim というか、ルア製のやつだと、packer.nvim か、lazy.nvim の2択かなっていう印象はありまして、まあ、どちらかというと、lazy の方がいいんじゃないかなっていう感じな気はしてますかね。まあ、どっちでもいいんですけど、まあ、これも正直好みですかね。まあ、その Vim、プラグインとかを、Vim、プラグインマネージャーとかを、入れて、やっていくって感じですね。まあ、試しに lazy.nvim の方を見てみまして、まあ、インストールステーションで、まあ、こんな感じの設定ファイルがあるんですけど、まあ、これ別にそのまま、これを貼り付けただけですね。ここのやつを貼り付けただけってなっております。で、リクワイアレイジセットアップというのをやってまして、これも同じですね。で、あとはこの中で、使うプラグインを、記載しているという感じですね。まあ、なんかこのオブジェクト形式みたいな感じで、使うプラグインをそれぞれ書いていっているといった感じです。で、まあ、この際、まあ、ネオビム製のプラグインだけじゃなくて、ビム製のプラグイン、例えばナード3とか、まあ、それこそビムスカウターみたいな、プラグインも、合わせてインストールすることが可能といった感じですね。まあ、名称だけでもいいんですけど、まあ、こんな感じでコンフィグ設定をしたりすることもできまして、例えば Git サインズとかだと、コンフィグで、リクワイアセッティングス Git サインズって感じでできたりだとか、まあ、あとはブランチ指定ができたりといった感じで、まあ、いくつかのオプションもあるといった感じですね。まあ、その辺の詳細は、こちらの lazy.nvim を、見るのが一番いいかなって感じです、なんですけど、まあ、試しに、このセッティングスの Git サインズってのがあるんですけど、まあ、このセッティングスのは別に、どういう、ネーミングでも問題なくて、本当にお好きな名前でいいんですけど、Git サインズの設定ファイルはここにあるっていった感じですね。まあ、これも基本的に、Git サインズの公式、リポジトリにあるものを、コピーしたものを、少し変えているという程度の、ものでして、まあ、これを読み込んで、設定しているといった感じで、まあ、これによって、一つのファイルに設定例がうじょうじょしないという、メリットはあるといった感じですかね。なので、まあ、そういう意味で、設定の可読性は上がってくるかなと思われますかね。はい。まあ、特に設定がない場合はこんな感じで、プラグイン名だけを書けば十分っていった感じですね。まだそんな完璧に移行してないので、まあ、結構プラグイン少ないんですけど、まあ、これが100行とかだんだんって感じで、プラグインをどんどん入れていくといった感じになってくるかなと思っています。まあ、なので、この Vim スクリプトという、プラグなんとかっていうのと、まあ、ほぼ同じと思っていただければ大丈夫です。では、まあ、こんな感じで、まあ、これも、Vim のプラグの設定例なんですけど、であとは、キーマップスというのがありまして、まあ、これは、ビームスクリプトという、N ノアマップとかですかね。はい、この辺の、あ、ここじゃない、N ノアマップとかの、設定の、キーマップを、多少移したって感じですね。まあ、全部移してないんですけど。まず、ビーム API で、セットキーマップという、まあ、ビーム名前空間の設定を見まして、まあ、それをマップという変数に入れまして、そのマップ経由で、定義しているといった感じですね。で、まあ、オプションとして、ノアマップトゥルーとか、サイレントゥルーとかもあったりするといった感じで、例えばこの場合は、インサートモードで、JG をしたらエスケープになるっていうやつですね。インサートモードで JG をしたらエスケープになる。確かになりますねって感じなんですけど。まあ、これは N 番、ノーマルモードでして、まあ、ノーマルモードでコントロール T を押すと NARD3 トログになるっていった、挙動ですね。これ何もつけなかった場合は、まあ、普通に、確か何もつけなかった場合の違法は、あ、これですね。はい。まあ、ここにマッピングの、定義書いてあるんですけど、何もつけなかった場合は、ノーマルビジュアルセレクトオペレーターペンディングに、相当するといった感じで、まあ、Vim スクリプトというマップコマンドと同じって感じですね。まあ、なので、この場合は、そんな感じで、まあ、ビジュアルモードとかでも、こんな感じで電話できますし、ビジュアルモードじゃなくて普通にノーマルモードでも行ったりできるといったのがこの辺の設定例ですね。はい。で、まあ、あと N とかはノーマルモードで、まあ、あと T というのが、ターミナルですね。これですね。ターミナルモードでして、まあ、T マップってやつで、まあ、よくターミナルモードとかでこんな感じで入って、スペース JJ でやってみまして、あ、これスペルを間違えておりましたね。スペースなので、はい。で、アームとやって、スペース JJ とやって、これもう一度読み込む必要があったりする感じですかね。はい。で、タームとやって、スペース JJ とやると、まあ、こんな感じで、はい、エスケープすることができまして、インサートで入って、戻ってっていうのができるっていった感じですね。まあ、それが、キーマップでして、はい。まあ、これが、ターミナルモードでのキーマップを設定しているという設定になっています。で、N は、ノーマルモードでして、まあ、GX をしたら、プラグインのオープンブラウザを、使ってくれるといった感じですね。はい。まあ、これ以外も、あるんですけど、まあ、とりあえず、一旦これだけ設定しているといった感じで、まあ、細かい設定はこんな感じで設定ができるといった感じでございます。はい。まあ、大まかには、これだけでも十分、最低限は使えるんじゃないかなと思って、一旦動画を撮らせていただきました。まあ、細かい、マクロとか、例えばその辺の、仕様については、まだ、移行しきれてないんですけど、まあ、これだけでも十分、プラグインとかは使えますし、まあ、オプションも最低限は有効にできるので、まあ、十分、最低限の開発はできるかなと思ったので、ぜひとも、現在、Vim スクリプトから、Lua に移行したいと悩んでいる方は、参考にしていただけたらと思っています。また、Vim スクリプトから、Lua への完全移行、まあ、つまり、イニットドットビームを削除した場合については、改めて、
まあ、1から、ルアイの移行についての、動画を改めて、作成しようと思っていますので、そちらも合わせてご参考いただけたら、大変嬉しいです。まあ、一応まだ、移行途中なので、完全記事みたいなものは作ってないので、まあ、一応聞いたの、ものに留めているんですけど、まあ、一応こっちでも、簡単には書いているといった感じですね。まあ、まだ完全な記事じゃないので、ところどころ、足りない部分もあるかなと思っているんですけど、そのあたりご了承いただけたと思っています。まあ、クリップとかはこんな感じで、普通に設定できたので、まあ、最低限は結構十分なんじゃないかなと思っています。はい。はい。本動画が役に立ちましたら、いいね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。